予選1回目は、トップ関谷さん1人20周です。2位が高木さんで18周0秒。3位が伊藤さん18周の2秒。ラッサさんが16周の3秒でした。同情システムやんないですか。ああ、ね、うん。いろいろ準備とかめんどくさいな。今、ハチマキ。ああ、MRW の。なるほど。車種によって結構あれじゃない。大きめ作ってくる。ああ、なるほど。なるほどね。黒帯みたいな。黒帯見えないです。うん。Thank you.
はい、それではそろそろ時間になりますので予選の2回目コースオープンします。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。ラスータチンパニ。はい、ラサさんポンダ OK です。はい、全車ポンダ OK です。11.07。 はい、それでは行きましょう。プラクティス終了です。出走順変わります。ラスタさん、伊藤さんの順でスタートになります。それでは予選の2回目スタートします。レーススタートします。4、3、2、1。ラスータスタート。チンパニスタート。はい、計測開始しました。伊藤さんがなんか哲也さんみたいにちょっとスタート遅らせるっていう最終目ラスタさん13秒、伊藤さん10秒29です。ラッサさん11秒58、伊藤さん10秒08。さあラッサさん10秒67、自己ベスト。さあラッサさんの10秒67は今日自分の中でのトップタイムです。伊藤さん自己ベスト9秒82。伊藤さんの9秒82は今日の自己ベストです。さあ1分経過、残り2分です。さあ伊藤さんは前総合2番手の高木さんと現在 1.7 秒差、3分走って 1.7 秒差です。高木さんは18周確か0秒でゴールしてたと思います。現時点で伊藤さんそれにほぼ並ぶペース、総合2番手浮上も十分あり得る、ペースです。さあここで折り返しの1分30秒です。現在伊藤さんトップ9周目です。同一周回でおよそ10秒の差でラスタさん、トップを追っています。あーなんと さあラッサさんこのペースでいくと先ほどの予選1回目を上回ってきます。17周も十分狙える。残りが1分。斉藤さん10周目にクラッシュがあったものも、この周また9秒台戻してきています。残りが40秒。あ、残念、転倒。さあこれでラスタさんがまた同一周回に戻しています。トップと同一周回、残りが間もなく30秒。さあラスタさんゴール予想16周0秒と出ていますので、うまくまとめれば17周も乗っかりそう。残りが15秒。さあ残りが間もなく5秒です。コールがあるまで走ってください。ラスタゴール、ラスタさんゴール。はい、あ、伊藤さんまだ、ごめんごめんスタート遅らせたからその分レース
ス終了です。はい、ゴールです。マシンを回収してください。伊藤さんは前の週9秒761自己ベスト出ています。トップ伊藤さん18周の9秒、2位がラッサさんは16周0秒2。さあ、この日とタイムアップしたのはラスタさんです。16周0秒まで上げてきています。はい、それでは予選2回目の2組目プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。 TKG 節夜 F1。 はい、高木さん OK です。9.95。14.09。はい、OK です。11.32。はい、それでは行きましょう。プラクティス終了です。出走順、高木さん、節也さんの順です。それでは予選の2回目スタートします。レーススタートします。4、3、2、1、 TKG スタート、節也 F1 スタート。はい、計測開始しました。1周目高木さん10秒10。哲也さんが9秒19、高木さん9秒93。さあ、高木さんこの週も9秒台で戻ってきています。さあ、哲也さんが9秒156、高木さん9秒81、自己ベスト。セッタさんが今日のトップタイム9秒048をマークしています。さあ、1分経過してトップセッタさんです。2位高木さんとの差が 3.6 秒。さあ、節也さんが驚異的なペースで、周回重ねています。今回もゴール予想は20周です。先ほどは確か20周8秒だったと思いますので、4秒から5秒上げてきそうです。一方、高木さんも今回は19周狙えるというゴール予想出ています。
残りが1分30秒です。さあ、トップの節也さんが11周目、高木さんも同一周回 7.1 秒差。さあ、節也さんはベストが9秒048です。平均タイムも9秒23で回っています。一方、高木さんベストが9秒81、平均タイムが9秒93です。さあ、残り45秒となりました。トップの青いマシン節也さんがこれで15周目です。高木さん今15周目、その差 9.8 秒。高木さん自己ベスト9秒73。さあ、残り30秒。節也さんが17周目に入った。高木さんも17周目、その差10秒。さあ、トップのマシン18周目に入りました。残りが間もなく10秒。間もなく時間となります。コールがあるまで走ってください。さあ、せつやさんが今19周目から20周目に入るところ、入った20周目。 TKG ゴール、ここでゴールです。レース終了です。マシンを回収してください。トップは節也さん20周5秒、2位が高木さん19周8秒でした。予選の3回目は5時スタートにします。予選3回目は5時スタートです。あ、はい、大丈夫ですよ。予選の3回目は5分後5時スタートです。
掲示板に書き込みがあって、なんかあのチーム作ったなんだけど、ああ、会ったことないから分かんない。なんかすごい挑戦状態だね。もともとどうだったの？中学生。そうなの？大事じゃないです。俺が作ってチームがあったから、クスに来るだと思ったら俺が来るだと思った。最初ほら、ドリフトできますかって質問だったから、あんまりこういう感じじゃないと思う。40だとか30だとか、うん、そうですよね。わかんない、すげえ深いと思います、ね、そういう人はタイヤ何使うんですか、引かない方が。そうだね。それも向こうだと。うん。うん。あ、そうです。ここです。はいはい。結構いろいろありますね。バッテリーとかも。え、これも？そうそう。未開封じゃないですか。ホンダもあるし。プロ式品ですね。ライター、うん、ライター、はい、ライターか。はい、それではそろそろ時間になりますので、予選の3回目始めていきます。それでは1組目からコースオープンします。プラクティススタート。伊藤さんとプラクティス時間は2分。コースオープンします。チンタニラスータ。はい、ホンダ全車 OK です。41.51。
はい、それでは行きましょう。プラクティス終了です。出走順、伊藤さん、ラッサさんの順です。それでは予選の3回目、スタートします。レーススタートします。4、3、2、1、新谷スタート。ラスータスタート。はい、計測開始しました。さあ、伊藤さんは十分19周狙えると思います。総合2番手上がる可能性上がります。伊藤さん1周目から9秒台、9秒84、ラサさんもいい、10秒65。さあ2周目も伊藤さん9秒台で回ってきてます。あっとクラッシュがあったが、いやまだ全然大丈夫だと思います。さあ伊藤さん、この周は12秒台、ここからどれだけ持ち越せるか。さあ現在トップ伊藤さんです。 0.4 秒後ろにラッサさんがいます。さあ伊藤さん9秒83自己ベスト。1分経過、残りが2分です。現在トップは伊藤さん、7周目入ったところ、ラッサさんが今7周目、その差が 3.5 秒。さあラッサさんも今回ペースいいですよ。現時点のゴール予想すでにもう17周出てます。先ほど予選1回目2回目は16周でしたけども、今回17周狙えます。さあここで折り返しの1分30秒です。順位に変わりはありません。さあ伊藤さん9秒台までラップを戻してきています。現在のゴール予想は18周となっていますが、どこまで持ち返すか。さあラッサさんもペース変わらず17周ゴール予想、自己ベストで帰ってきそう。さあ伊藤さん9秒82自己ベスト更新。さあ残り1分です。残りが1分。さあ伊藤さん9秒786。さあ9秒669、伊藤さんこれは今日自分の中での自己ベストです。さあ残り40秒。この週も伊藤さん9秒73で帰ってきている。さあ残り30秒というところで、伊藤さんゴール予想が18周0秒まで上げてきています。さあ残り20秒、ラッサさんもペースいいです。17周乗っかってきそう。さあ間もなく残りが10秒になります。トップの伊藤さんがこれで18周目。ああやってもだ。さあラッサさん現在16周目、これ入って17周目に入ったラッサさん、新谷ゴール、伊藤さんはゴールです。伊藤さんゴール。レース終了です。はい、車ゴールです。マシンを回収してください。18周2秒、ラッサさんが17周8秒でした。さあ今のヒート、なんだタイムアップしてきたのはラッサさんですね。17周乗っけて17周8秒出ています。はい、それでは予選3回目の2組目コースオープンします。節也さんと高木さん、プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。節也 F1TKG。クラッシュなければ余裕で19周いってますよ。超余裕。
さあ先ほど予選2回目節也さんがトップタイムを更新し20周の5秒でゴールしています。一方高木さんも自己ベストを超えてきて19周8秒で予選2回目を終えています。はい、高木さんポンダ OK です。はい、節也さんも OK。はい、それではスタートしましょう。プラクティス終了です。出走順節也さん高木さんの順です。それでは予選の最後スタートします。レーススタートします。4、3、2、1。節也 F1 スタート、 DKG スタート。はい、計測開始しました。さあ注目の1周目、節也さんが8秒98、これは今日のトップタイムです。高木さんが10秒02。さあ節也さんが1周目から8秒台入れてきています。2周目高木さん9秒70は高木さんの中で今日のトップタイム。さあ高木さん9秒656、自己ベストを更新しています。高木さん9秒651、自己ベストを更新。高木さん9秒625、刻んできます。さあ現在トップ節也さんです。7周目に入っています。2位高木さんとの差が3秒8。さあ1分経過、残りが2分というところです。さあ現時点で、この2名とも、予選ベストを上回る自己ベストを上回るペースで走行しています。さあ間もなく折り返しの1分30秒になります。トップの節也さんがこれ帰ってくると11周目です。ゴール予想が20周1秒と出ていますので、予選2回目のタイム上回っています。高木さんもゴール予想19周5秒、これも3秒ほど上回るペース。時計は2分になりました。残りが1分。順位は変わらずトップ節也さん1人14周目を走行中。さあ高木さんをラップした模様です。トップの節也さん1人15周、高木さんは現在14周目、残りが45秒。さあこの時点でも、2人とも自己ベストを上回るペースです。残りが間もなく30秒。節也さんは1周目に8秒台、8秒98を出しています。これがベスト。高木さんは5周目、9秒62が出ています。これがベストです。残りが間もなく10秒。さあトップの節也さんがこれで20周入った。高木さんこれで18周目、ごめんなさい19周目、まもなく時間となります。節也 F1 ゴール、節也さんゴール、レース終了です。マシンを回収してください。20周3秒、高木さんが19周の7秒。え、なんでプロポの予算逆にWe'll be right back.
じゃあ、決勝は10分を空けて20分目安でいきます。決勝レースは20分スタートします。これ高木さん、セチアさんのモーターを冷まさせないあとプロポロステアリングはい。ちゃんと伸びる。
はい、20分。はい、それでは時間になりましたので、A メインの決勝レース始めていきます。コースオープンします。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースをオープンします。出走ドライバーは、セツヤ F1、TKG、チンタニ、ラスータ。はい、予選の立ち位置はいつも通り予選の成績順で、ごめんなさい、決勝の立ち位置は予選の成績順で決めてください。節也さん、高木さん、伊藤さん、ラスタさんの順です。プラクティス終了です。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースをオープンします。出走ドライバーはセツヤ F1、TKG、チンタニ、ラスータ。セツヤさん OK です。はい、伊藤さんも OK。10.03。 はい、ホンダ全車 OK です。プラクティス終了です。前から節也さん、高木さん、伊藤さん、ラスタさん。はい、それでは決勝レース8分間スタートします。フライングに気をつけてくださいね。それではレーススタートします。4、3、2、1。全車綺麗なスタートです。1周目トップで帰ってきたのは節也さん、高木さん、伊藤さん、ラッサさんの順。さあ、まず2番手争い、高木さんと伊藤さん、ほぼ差がない。さあ、節也さんがこの中で9秒14も回ってきてます。さあ、2番手争い、黄色いマシンと黄緑のマシン、高木さんと伊藤さんです。さあ、この周その差が 0.1 秒。さあ、節也さんが9秒04、高木さん9秒70がベストです。伊藤さんもベストは高木さんと同じ9秒70。ラサさんは10秒63が自己ベストです。さあ、再び2位高木さんと伊藤さんの差が近づいてきてます。ストレートを抜け計測ラインを通るこの2台、その差が 0.5 秒。さあ、一方、関谷さんが早くも2軍団をラップしようかと、どんどんと近づいてきています。
まだ時計1分経過したところ、残り7分。さあ伊藤さんと高木さん、この週も 0.5 秒差。まずはラスタさんの後ろに2位高木さん近づいてきている。高木さん自己ベスト9秒69。さあトップの哲也さんが3位、伊藤さんの後ろまで近づいてきている。さあ時計は2分経過したところ、残り6分。トップの哲也さんが1人14周目入っています。高木さんと伊藤さんが13周目、その差が 1.6 秒。ラサさんは現在12周目入ったところです。さあ現在同一周回で争っているのは2位争い、高木さんと伊藤さんです。その差が 0.9 秒。さあ再び伊藤さんスイッチが入ったのか、高木さんに近づいてきています。この周は 0.8 秒。さあ伊藤さん確実に高木さんを捉え始めてきている。この周は 0.7 秒差でした。一方ラスタさんも今回は10秒636ベスト出てます。これ今日の、自己ベストですね。10秒636出ています。さあ伊藤さんが高木さんに 0.5 秒まで詰めてきている。2位争い、ここで順位表示がクラッシュ。さあ順位に変動はなかったようです。さあそしてトップの哲也さんが再び2軍団の後ろをラップしようかというところ。さあ伊藤さん、この週は高木さんと 0.4 秒差です。さあ伊藤さんがここで自己ベスト9秒695。さあ間もなく時計折り返しの4分になるところです。さあ哲也さんが2軍団を2ラップしましたね。2ラップです。さあゴール予想は哲也さん1人52周0秒と出ています。2軍団の2人が48周、ラサさんこのペースでいくと43周ぐらいでゴールしそう。さあ2位争いの2台はその差 0.6 秒です。ペース的にはここ数周見ると完全に伊藤さんの方がタイム出ています。さあ2位争いの 2台は前はしばらくないようです。さあトップの哲也さんは1人、試験を抜けストレートを抜けてこれで33周目に入ったところ、高木さんこれで31位、伊藤さん31位、その差が 1.4 秒。5分経過、残り3分。2位争いの2台ですがその差 1.3 秒です。高木さんがここに来てちょっとペース上がってきています。さあ伊藤さんが残り2分30秒でどこまで追いつけるか。おっと近づいてきてんじゃないか、この周で 0.9 秒差。さあしかしまた後ろから哲也さんが近づいてきているぞ。さあ伊藤さん 0.8 秒差、時計は間もなく6分になります。残りが2分。さあ2位争いの黄色いマシンと緑のマシン、試験を抜けてストレートを
下って、これで38周目、その差 0.4 秒。さあ一方トップの節也さんは1人41周走行中です。さあ 0.3 秒差まで来た。ラッサさんありがとう。さあ残りは1分30秒です。残り1分半。さあこの周も 0.3 秒差。はい、さあ 0.2 秒差まで来ました。2位争いもうぴったり後ろをマークしている。さあどこで抜くんだ。さあ 0.1 秒差。おー、ああなんと自己満足やってもうた。さあ残り1分です。さあこれで高木さんが単独2位に勝った。さあここから節也さんも多分容赦してこないです。残りは50秒。トップのマシンが47周目に入っています。ゴール予想は52周です。さあこれトップのマシンが高木さんをパス。1人48周目です。高木さんが45周目入ったところ。伊藤さんこれで高木さんと同一周回だが、その差が8秒。残りが30秒来てます。さあ節也さんが50周目入った。ゴール予想52です。さあ伊藤さんの後ろにさっきまで2位争いに行っていた高木さん近づいてきてます。さあ間もなく時間となります。さあ節也さん52周入った。伊藤さん高木さんゴール。ガス歌ゴール。ガスさんゴール。はい、終了です。トップはマシンを回収してください。8秒。2位高木さんが48周2秒3位伊藤さん47周1秒ラッサさんが40周の5秒でした。